はい、こんばんは。今日はですね、冬山登るためにね、いろいろモンベルで装備を買ってきましたんでご紹介します。結構ね、奮発しちゃいましたね。まずね、こちらアルパインクルーザー3000ですね。モンベルの冬山登山のアルパインブーツの最高峰ですね。一番高いやつですね。5万5000円ぐらいします。とアルパインブーツなんで、まあ、底が硬くなっててアイゼンがワンタッチでつくようになっておりますね。はい。でこちらのアイゼンがこちらですね、カジタックスのワンタッチアイゼンですね。このね、靴はね、ワイドタイプ買ってるんですけども、こちらのアイゼンはワイドタイプじゃなくて普通のタイプでいいってことなんで、普通のタイプを買いました。はい。このね、靴とアイゼンがね、めちゃくちゃ高いです。靴とアイゼンだけで7万5000円ですね。で、このね、アイゼンを入れるケースですね。こういうケースがないとリュックサックを突き破るみたいなんで、このアイゼンのケースですね、これがいくらかな、1886円。はい、はい、こちらね、アイゼンのケースを買いました。あとはね、こちらのアルパイングローブですね。こういう二重になったやつですね。こういう二重になったやつですね。これも店員の方に聞いてこれがいいということでこれを買いました。これ高い、アルパイングロー1万5000円ぐらい。これね、ゴアテックスなんでこれで暖かくてもう完全防水が効いてますんで、これはあった方がいいということで、もう必須みたいなんで買いました。あとは、こちらね、スパッツですね。雪が、靴の中に入るのを防止するのと、まあ、こういうね、分厚いスパッツなんでアイゼンの刃でね、ズボンとかを破らないように、こういうね、分厚いタイプで、ここが本当に分厚くなってるこういうスパッツを買いました。これも必須みたいですね。はい。あとはね、ズボンを1個、アルパイン用のズボンを、アルパインモデルのマルチトラウザーズっていうやつの黒がなかったんで、黒は頼みました。まあ2、3日で入るっていうことなんで黒を頼んだんですけど、その中にね、これ履くやつね、これも1万円ぐらいしました。中に履くこうウールの入った、化繊のウールの入ったアルパインパンツの下に履く、こういう保温性のあるズボンを買いました。最初から保温性のあるズボンを買ってもいいんだけど、やっぱり暑かったりする時の温度調整がしやすいようにこういうふうに、重ねた方がいいっていうことなんで、一番下にタイツを履いて、この中にこの化繊のこのズボンをね履いて、で上から防水性のあるアルパインパンツを履くという形にします。はい。あとは冬用のね、まあ、これはアウトレットで2000円ぐらいだったんですけど、こういうね、毛糸の帽子をね買いました。これでね、完璧かな。はい。ということでこれだけね買ったらね、まあこれがねほとんど7万5000円なんだけど、買ったらねこれだけで11万でした。アウターの服はまあね、そこまで お金かけられないんで、ワークマンで買ってきたやつを着るんですけど、あと中の防寒関係はダウンジャケット、あの薄手のダウンだったり、ヒートテック系のいいやつとかは、まあ、釣りをやるんで釣りの方の装備を、まあ、流用してとりあえずね使おうかなと思ったんです。上の方にね着る服はね、まあ、そういうのを流用して、まあ、なるべくお金をかけないようにねしようかなと思うんですけど、やっぱりね靴はねどうしてもね、冬山の装備をねこう一通り揃えてって、これで頼んだズボンまで買うと、まあ、14万ですよね。であとは、まあ、ゆくゆくピッケルとかそういうものとかスノーシューズとか、まあ、いろいろ入れると、まあ、なんだかんだね20万ぐらいいっちゃうのかなっていうところですね。高いだけど、まあしょうがない。普通の登山だったら、まあ、トレッキングぐらいだったらね安いお金で行けるんだけど、雪山になると一気にねこういうねものすごい高い装備がいるんで、で、まあ、命に関わるんで、まあ、こういったね特に足回りはいいものを買わないとっていうところみたいなので、まあ、いいものをね揃えました。であとは山に入っていくのに、やっぱりこれからの時期はいつ何時雪が降ったりするかわからないので、スタッドレスタイヤね買いましたね。それでも自分はね軽自動車のバンに乗ってるんですけども、
まあ、それ用の軽自動車用のスタッドレスタイヤでも、アマゾンでね、ホイールとスタッドレスタイヤがセットになってですね、まあ4万ぐらいしたね。自分でね、タイヤ交換して履き替えました。そうだね、それとあとは、40リッターぐらいの完全防水のリュックサックもメルカリで今買って頼んでるんで、まあそれが2万5千円。そう考えると、もろもろ入れるとやっぱ20万かな、20万。高いね。まあここまで揃えたんで、いきなり危険なところには行かないですけど、まあ人に教えてもらいながら練習を兼ねて、難易度の低いところから、まあちょっとこういうのね、雪山の練習をしてね、経験を積んでレベルを上げて、ちょっとね、本格的な冬山にね、登れるこういうシューズも買ってますんで、これからね、そういったところにも挑戦していきたいなっていうふうに思います。はい。結構金かけたんだけど、競馬が調子良くてね、この2ヶ月ぐらいでね、25万ぐらい勝ってるんですよね。だからそのお金でね、また競馬でね、なくなる前にね、パート使っちゃおうと思ってね、あぶく銭みたいなもんなんで、競馬で勝ったお金なんかね。だから、まだね、競馬で勝ったお金が結構あるんでね、いろいろ欲しいものをね、ババババッと全部買っちゃおうかなっていうふうに思ってます。はい、ということで、今日は冬山装備をオッサンズ1号私がね買いましたという動画でした。はい、ということでまたこれを使ってね、山に登りに行きたいと思いますんで、また見てやってください。じゃあね、バイバイ。